R1250GS アドベンチャープレミアムスタンダード、これアルミタンクの仕様ですね。カラマタメタリックマットの色のちょっとガソリンを入れに行きます。皆さんこんにちは、モトラットつくばです。今回は 2019R1250GS アドベンチャープレミアムスタンダードローダウン車ですね。カラーは、カラマタメタリックマットというカラーで、これ昨年実は2号車目なんですけど、今回は、ワイサマーのちょっとご希望で、ちょっと撮影いたしました。勝手にちょっと満タンに見てる人なんですけど、今回、ちょっとだけ気になるポイントがありました。それは何かっていうと、タイヤですね。 OEM タイヤといってメーカーベルリン工場で、タイヤを、組んでくるわけなんですけど、ちょっと前ですとミシュランのアナーキー3がメインだったんですけど、最近アナーキーアドベンチャーがついてくるものが来ました。このアナーキーアドベンチャーがこの車両、装備で来てるんですけど、このガソリンを入れる短距離で、全部このタイヤの云々を語るのは正直ちょっと無理があるんですけど、これ高速道路で、なかなかあのタイヤのいわゆる走行騒音ですね、かなり少なそうな感じですね。ちょっとこう動いてるだけでもなんかあんまりこうあのガツガツ感まで来ないんで、すごくいい感触な感じですね。アナキー3でもあのもちろん悪くはなく、ライフが比較的長いタイヤだったんですけど、このタイヤはなんか本当によくちょっと考えられてできてる感じがしますね。はい。今年は R1250GS アドベンチャーがなかなかちょっとお客さんの、手元に行く時間が非常にかかってしまって、本当大変申し訳なく思っております。実際このオーナー様も、正直ちょっとかなり待っていただいて、かなり首を長くしていただいている状態で、やっとこの車というところにちょっとこぎつけるところで、ガソリンをちょっと満タンにして、準備しているという感じですね。はい。ガソリンタンク容量がやっぱり30リッターですからね、相当こう入る。初めはもちろんこれ満タンでご納車するわけなんですけど、走行を相当した後に入れた時に、もうほとんど車と同じような感じの、この給油タイムっていうのがやっぱりこう、ある人、ある意味ちょっと一つ所有感をかき立ててくれるかもしれません。なかなかちょっと終わらない感じです。27リッターぐらい入りましたね。はい。入り口がこれ狭いんでね、吹き出さないように気をつけないといけないです。それでバサッといっちゃったりする時ありますので、絞ってやっていただくって感じですね。給油口は電源止めてから2分以内に開くシステムになってます。溜めるときはこういうふうに止めますが、はい。この後に純正オプションのメーターのそのカバーを取る予定なんで、まだメーターの部分はそのままにしている感じですね。ちょっとメーターのリセットを行っている感じです。これ、あれですね、トリプル側の方のリセットですね。これもリセットしました。実際メーターの方は実際ご納車当日にもやっぱり説明をかなりちょっとするっていうことになるわけなんですけど、なかなかこう説明をしてもなかなかこう全部初めから使いこなすというのはちょっと難しいと思いますが、順を追ってこう説明させていただくって感じなんですよね。はい。
ということで、R1250GS アドベンチャーのガソリンの回でした。はい、これがちょっとタイヤですね。これがアナーキーアドベンチャーのこんな感じのパターンです。これフロント側ですね。はい、でこれがちょっとリア側のショットです。はい、でその他にですね、ブリヂストンのタイヤも最近入ってきてまして、これは A41 ってタイプのですね。これもロード主体のタイヤです。オフも走れてロードも走れる、まあ、ロード率8割ぐらいの感じです。これがフロントタイヤです。ブロックパターンで AX41 ってタイプも最近はあのブリヂストンは設定しています。はい、ということで、今回ご視聴ありがとうございました。